鼻通り良くなっても、いびきが治らなかったという方でした。いびきの原因は鼻だと思って、鼻の真ん中の軟骨を切除する手術を受けたそうです。鼻呼吸はしやすくなったそうだったんですが、治したかったいびきが想像よりも治らなかったという言葉がありました。治療前の喉がこんなに狭いと、鼻通り良くなっても、いびきかくだろうなと思います。軟口蓋の緩みが重症だったので、ここを重点的に引き上げていくという方針になりました。鼻の治療後、変化なかったいびきの音が初回治療直後から1段階小さくなったとおっしゃっていただきました。